おはようございます。今日ちょっと寒いですけど GoPro っていうアクションカム買ったのでちょっと動画を撮ってみます。で今日はこのエアストリームっていうアメリカのキャンピングトレーラーの紹介というかしていけたらなと。そしたらですね、ゆるーく紹介していきたいなと思います。これ年式が1967年、今2017年なんでちょうど50年前です。で、大きさが24フィートで、全長約7メーター半ぐらいですね。幅が243センチか246センチとか、そんな感じやったと思います。で、先月車検も取れて一応ナンバーついてます。50年前なんですけど結構綺麗です。ちょっとへこみとかあったりもしますけど、また磨いたらもっとピカピカなるんで、また時間が空けば全部磨きたいなと思ってます。これ網戸結構おしゃれで気に入ってます。結構高さあるんで U 字工置いてステップ代わりにしてます。ステップほんとここあるんですけど出すのめんどくさいんでもう U 字工にしてます。でほんとこれ床タイルなんですけどカーペット引いて土金にしてます。こっちリビングです。で照明これ 12V なんで、室内と全部 12V なんでちょっと暗いかなと思います。この辺もスポットの照明あるんですけど3段階に一応上のつまみでオンオフできます。でこれスピーカーめっちゃ音悪いですけど、でこれカセットテープ聞けます。これも今時の CD とか Bluetooth とかなんか変えたいなと思ってます。でこれコンセント普通に 100V 日本のもの使います。この辺も明かり取りがあるんで、これ今屋根の下あるんでちょっとやっぱ暗いんですかね、昼間でも。まあそんな言うほど暗くもないですけど、ここにもこれ今閉めてるんですけど窓あります。でこれ換気扇って言うてんかな。でここもこれは何もないですけど上に上がって、空気の入れ替えできます。ベントですかね。でこの辺全部収納でここも一応換気扇ついてます。で通シンクあります。で水も外から引いてたの使えるようになってます。これ全部これ日本の規格のものに変えて配管も全部引き直しました。で一応タンク100リッターぐらいこのソファーの下にあるの、そこからもポンプで上げて使えます。でもずっと止めてるときは外から引いてる方が楽なので。でこれもコンロ4バーナー、結構ヴィンテージ感バチバチのかっこいい感じです。これもオーブン結構綺麗です。あんま使ってないのかちゃんと掃除してくれてるのか。でこの辺も収納
こっちも収納、ここも収納。これ収納というかまあクローゼットですね。でここはまあプチ収納みたいな感じです。結構至る所にコンセントあります。シガーソケットもあります。これ冷蔵庫ですね。これ今何も電源入れてないですけど、一応ガスと 12V100V 3種類でも使える 3way の冷蔵庫です。またガス全然引いてないので、この辺のコンロとか冷蔵庫とかガス今度チェックしようかなと思ってます。これちょっと散らかしてるんですけど、これソファーベッド。これもともとこのソファー向こうにあったんですけど、もうこっちに付け替えてここに置いてます。ここもともとシングルのツーインやったんですけど、まあ一人身なんで潰して適当にしてます。ここも一応コンセントは全部ちゃんと使えます。寒いんでストーブ置いてます。これここタイヤハウスしてあるんで目隠しで適当に貼って、ここでもまあ雑魚で座ってパソコンとか書類とか、まあ、適当にできるっちゃできます。この上も全部収納です。結構量入れれます。ちょっと飛行機っぽい感じでいいです。あんま思ったほど圧迫感もなく、まあ、これなかったら結構もっと広く感じるんかなと思うんですけど。でこれシャワールームですね。で一応この下トイレ。一応このシャワーも水出ます。トイレも水出ます。これも水出ます。これも全部配管は全部日本の規格のものに変えて、このシャワーは元のままで、ちょっとネジがアメリカと日本じゃピッチが違うんでネジ変換して使ってます。この辺も至る所にコンセントあります。で鏡も引き出せるようになってて、二面鏡です。二面鏡っていうんかな。そんな感じでまたおいおい紹介できるものがあれば動画撮っていきたいなと思っています。またここガソリンスタンドはどっちなんですけど、こっちの中もまた行けたらなと思うんですけど、ちょっと今汚いんでそんな動画撮るほどじゃないんで、とりあえずこんな感じです。